激闘第11宇宙頂上決戦。うわっ頼むぞベジータ。グラスバレット。お前の相手は俺だ。トランクス。こいつまだこんなに動けるのか。無駄だ。いかにお前が強かろうが、私は何度でも蘇る。不死身か。なんてやつ。強いじゃないか。来いよ。悟空さん。面白いことできんなおめえ。ラグス、ハーツ様。お前は第三宇宙へ行け。カンバーを支援しろ。それは私に期待してる。当然だろう。お前にしかできない。いいわ。やっと戦う気になったか。君の心を読んだ。さっき見せた銀色の力、まだまだ未完成なようだ。何？その力、俺が引き出してやろう。そして完璧な君が俺に負ける。熱いじゃないか。面白い。やってやろうじゃねえか。
負けねえぞ。いいね、闘志みなぎるいい顔だ。悟空さん、瞬間移動を。海王神様。お前は急いで。あれは第七宇宙の海王神だ。そうか、次の行き先は決まったな。第11宇宙のエネルギーはもう十分だ。待てジレン、なんということだ。楽しいね。みんな僕の実験を盛り上げてくれるよね。さあ、いよいよ君の出番だ。奴らとうとうオラたちの第七宇宙にやってきた。行くぞみんな。次回スーパードラゴンボールヒーローズ挑戦終結決戦の第七宇宙、絶対見てくれよな。